駐屯地の中にヘリコプターが横転しているのが確認できます。機体の左側を下にして横たわるヘリコプター。午前9時半過ぎ、陸上自衛隊の旭川駐屯地でホバリングの訓練をしていた第2師団第2飛行隊の UH-1J 型ヘリが着陸の際にバランスを崩し横転しました。ヘリコプターには男性隊員2人が乗っていて、20代の副操縦士が頭の骨を折る重傷、40代の機長が左肘を打撲するなどの軽傷です。いやー、でもびっくりだよね。飛びます。結構この辺ずっと夜とかも結構飛んでますよ。怖いですよね、やっぱりね、学校とかあるのでね。搭乗していた隊員はホワイトアウト状態になりバランスを崩したと話しているということです。同型のヘリコプターを操縦した経験がある男性によりますと、風が弱く新雪が積もっている場所でホバリングする場合、巻き上げられた雪によって視界が遮られることがあるということです。事故当時、旭川市は雪が降っていて風は2メートルと弱い状態でした。